寺山修司少女詩集。19歳。5歳の時、私は宝石をなくした。10歳の時、私は宝石が何であるかを知った。15歳の時、私は宝石を探しに出かけた。17歳の時、私の宝石は水の中で光った。19歳の時、私は愛という名の宝石を手に入れた。だが、それは私のなくした宝石ではない。私のなくした宝石は今も世界のどこかで名もない星のように光っていることだろう。